あの、うん、いただいたメニューの中で、うんうん、ありましたね。そう、体調がおっかない理由、うん、元戦闘機乗りのおじいさんの話、うん、弱いやつは強いやつが分かるっていうのが書いてある、うんうん、これはこの人のこと。そうです、そうです。ですね。はい。どんなことが。ああ、はい。まあ、元戦闘機乗りのおじいさんっていう方はですね、うん、醸し出してた雰囲気が体調そっくりだったんで、その戦闘機乗りの方がですね、なかなかの、あれ、怖い人だったんで、わかりやすく怖い人じゃなかった。ああ、はいはい。ちょっと話してもよろしいですか、その辺のエピソード。あ、すいません。ありがとうございます。まあ、僕、地元の方にですね、戦闘機乗り、の方がいらっしゃったんです。まあ、ゼロ戦乗ってた方ですね。はい。まあ、あんまりそういうことでわーっと喋る人じゃなかったんですけども、うん、まあ、はい。地元帰ってきて結構田舎の方なんで、まあ、地区の人間で集まってお酒飲むみたいな、まあ、コロナが流行る前、ずいぶん前、はい。その時にこの人は元戦闘機乗りというか、ゼロ戦パイロットだよみたいなので、わーわー、こう、周りのおじさんたちも、まあ、盛り上げるわけで。はい、で、そのと今よりクソガキだったので、僕がですね、クソガキだったので、なんか、戦友の方とかなくなったんですかみたいな、超失礼な質問をしたわけですね。はい。その時に、さらっと、とても恐ろしい話をされてですね、戦闘機で訓練中の話をしてくれたんですね。はい。何人か乗りの戦闘機に乗って訓練してたっていう話をしてて、はい。何かぐらい、複雑型かなんかよくわかんない。形状よくわかんないです。はい。離陸する瞬間にこう、ひっくり返っちゃって、まあ、墜落しちゃったっていうふうに、話をされたんですよね。で、まあ、キャノピーというか、どっかに頭ぶつけて、コブができちゃって、痛いなと思って、後ろ振り返ったら全員死んでたっていうのをさらっとされるんですよね。ああ。で、なんか、その人は死が身近にあるタイプの、結構怖い人だったなと。体がめちゃくちゃごついとか目つきが鋭いとかじゃなくて、死が身近にあるタイプの人ですね、だったんですよ。穏やかな顔をされて、そういうタイプの怖さです。隊長みたいにこう穏やかな感じですけど、あ、死が身近にあるタイプかもしれないと思って僕は怖くてしょうがないです。あ、僕よりうちの親父ですけどね。まあ仕事柄、仕事柄消防士だったんで、はい、こう夜ご飯とか食べながら、はい、昨日事故があってさ、みたいな。ここがこう、もうなかったんだわ、みたいな。ああ。っていう話を聞いてたので、食事中に、もう子供の時から聞いてたんで、はい、そういう話は全然平気で、どこの家庭もこんなもんだと思って。なるほど。そういう匂いが。っていうのはあるかもしれない。僕は、懲役太郎チャンネル。はい。あ僕は知らないです。あ、まあ、結構好きで、うんうんうん、見るんですけど、なんかやっぱり穏やかな人の方がみたいなのあよく出るなとは思ってます、うんうん、そんな感じのお話です。で、僕はあんまり生物的に強くないので、まあ、おっかない人センサーみたいなのが敏感に与えて、あ、これは怖い人だなとあ、なるほど、いうふうにまあ見えるんですね。あの時のトラウマがチリチリと私のセンサーをこう刺激するという感じです。うん、そっかそっか。僕も結構鼻は利くと思っていて。でもよく絡まれるんです。僕絡まれたことないです。絡まれるからよく失礼なことを言うんです。あ、はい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 。で、怒らしちゃうっていうのは僕もよくあるから。ちょっと今気をつけよう。それ自分が怒らせてるんですよね。違うんですよ。うん、僕の場合は分かりやすい人って言うじゃないですか。分かりやすく怖そうな人に、そのちょっと慣れ慣れしい、逆っぽく。ああ、それ、うちの親しかめっちゃ怒るやつです。そう。あいつ呼び捨てしやがったとか言って。緊張を緩和するために怖い人をいじりに行く感じですか。そうなんで、そうなんです。ってやるとみんなウケるんだろうなと思って。みんなが触らないから、ああ、そう、怖い人いじって。いじって。うん。でもそこをなんとか乗り切れる自信があるんですよね、多分。乗り切れなかったこともあって、ドーンって怒られて。乗り切れないこともあるけど、行く前は、これ、俺なら乗り切れるっていう自信が。そうですね、許されると思ってます。うん。大丈夫でしょう。だって可愛いもん、僕。って思ってて、ダメだったのは何個か。安く、ちょっと性善説。
うん、高くつく制約説、うん、で、まあ、くしくもこの本にも出てくる、はいはい、法然が性善説を唱え、うん、親鸞が制約説を唱える、うんうん、これってあのどっちだと思うとかじゃないっていう話ですか。取り引き決めてあのやるしかないよねっていう諦めの話ですかね。まあ、どういうことかって、っていうと、どういうことかっていうのは、っていうのは、性善説、性悪説ですね、これ、あの、まあ、ちょっと恥ずかしい話なんですけど、あの、ツイッターとかで、あと書籍で有名な借金玉さんっていう方ご存知でしょうか。借金玉さん、ちょっと、僕は分からないです。調べてみます。うん、発達障害だけでもまあ頑張って生きていこうっていうあの感じの本を出されてるという方なんですけど、まあ、その人はあの、うん、こういうこの手の思想をもりもりあのツイッターで書くことがまああって、それでよくまあ、この手の思想と絡めて日常を生きるみたいな、どういうふうに捉えるかみたいなのをやってるんですけど、そうですね。その時に性善説、性悪説のコストに関する話があって、ああ、なるほどなと思って、まあ、ちょっと拾ってみたか、拾ったというか、まあ、自分なりに考えてたことがあります。具体的に言うとですね、あの、性善説で、あの、人に任せると。で、ガチガチにルールも特にも、まあ、ルールを設けるというか、規則をガチガチにして、監視できる形にする。これは性悪説に基づくやり方で、まるっとこう投げてしまう。はい、まあ、なんか性善説ですねって。で、性悪説やると、性悪説を突き詰めるとコストが無限大に上がっていくというお話。はいはいはい。で、性善説の方が、まあ、コストはかからないけれども、なんかみんな見えること。任せちゃえばいいって話ですよね。はいはい。まあ、ただ、その、まあ、フォローだったりがない。うまくいくかどうかわからないし、しくじったときには丸くというところでどっちを選ぼうかという、もしくはどの辺まで性善説を適用して、どの辺まで性悪説を適用すればいいのかというお話です、ね。バランス。バランスを、うん、どっちだがいいんじゃないかっていうのをお持ちなんです。ですね、業務形態によりますね。業務委託してる場合だったら性善説でいいかなと思うんですよね。まあ、そのお仕事のレベルにもよります、重要度にもよりますけど、まあ、若手を育てる意味だったら、性善説でやらせてみて、ちっちゃい仕事やらせてみて、そいつが育ってきたら、まあ、大きい仕事をすると、まあ、特に制約を設けずにですね。全体の話じゃなくて、うん、ケースケースで使い分けるお話、うんうん、じゃないとちょっと厳しいかなと思うんですが、うん、ああ、なるほど。なんか統一の話だと思ったんですね。どうですか。はい。二等兵は全部性悪説。僕多分全部性善説。それもさっきのコストの話でしたね。めんどくさいんですよ、コストかけるのが。信じれないんですか。もうコストの方がいいんですよ。もう失敗したら俺が責任取ればいい。あ、だとするとなんか。ここまではやってほしいもあるんですよね。あ、だからコストはここまではかけたい、かけれる、うんうんうん、からここまでかけるからっていう意味で言えば、うんうん、僕の方はデザインをお願いすることが多い、うんうん、やっぱ怖いんですよ、仕上がりが、うんうん、あ、これ今僕顔出して何を言ってるんでしょうか。顔出して何を偉そうに言ってるんですか。すみません。うん、でもやっぱりそう、デザインの人が見てるかもしれないですよ。性悪説、性悪説、まあ性格的にってことですよね。怖い、そうです、ね、うん、振りながら、うん、ちょっとこっちでも用意しとこうみたいな、のはあります、ね、うん、だからコストがかかるってことですよね。かかってるんです、うん、でもそれで安心を買っている、うん、もう安心はいらないですもんね。っていう意味で僕は基本的に性悪説です、うんうん、僕は基本的に多分性善説です。だと僕の方が多分コストがかかってるんですね、うん、何かやるときにお願いねって頼めばいいだけでも僕にコスト何もかかってない、うん、あーはありますよ。あーもうしょうがないわ、次からその子には頼まない。
まあそうですけどね、うん、そうなんですけど、うん、結果一緒なんですけど、結果一緒になったとき、うん、今思ったのは結果一緒だったときに、うん、ショックは一緒なんだなっていう、うん、あまあ、僕がここまでかけたからしょうがない、うんうんうん、やることはやった、うん、なんかお願いねって言って任せて、うんうん、ああだったときに、うん、あ俺これやっとけばよかった、うん、こうやって手順を踏んどけば、うん、よかったじゃんになるんですよ、うんうん、僕の場合はあれですもんね。あ、もう次からこの子じゃない。はい。で切り替える感じ。うん。うん。じゃこれは、どちらかが正しいっていうのじゃない。そうです、ね。いや、二等兵さん、性伝説がいいですよって言われるなら、バランスじゃないですか、だから。ケースケース、ね。ケースケースで、さっき言ってたように、本当にこれは失敗できないものとかあるわけじゃないですか。はい。その時はやっぱりこう、なるべくコストかけた方が。はいはいはい、いい場合もあるし、あ、はいはいはい、まあ、こけてもいいかなってものはなるべくコストかけない方がっていう話でいいんですか。っていう話ですね。はい、喋ることがなくなっちゃった。あ、そんな感じですね。うん、ちょっと言葉にしてみると結構面白いもんだと思うんですよね、この手のやつ。僕はそう、なんかその、うん、全体的にこっちの方がいいんだよって話だと思ったんです、うん、実は、うん、いや、うん、法然でも親鸞でもなくみたいな、うんうん、かと、あ、バランス、ケースバイケース、ケースバイケースで使い分ける、うんうんうん、そう、なんか、あの、まあ、確かに合理的な感じはしますよね。あ、うん、もしか仮面巨人さん来たら、うんうんうん、エニアグラム何タイプだと思いますか。うんうん。あ、今。今。あ、今ここで喋ってきました。まあでも、まあでも三角か。でもなんか、こうだっておっしゃる人の気持ちも、分かる気がするんです。そのなんか、すごい論理的な、合理的な部分があるじゃないですか、うん、結構深いところまでこう考察したりとかっていうのが、うん、はい、まあ、語っぽく見えるし、でもまあこうやって喋りに出てきたりする部分は、そうですね。今日目立ちたがり屋なんですか。あの、目立ってしまう、あの、悪い意味で目立ってしまうみたいなことが多いですね。あの、それはそういう持論を展開するからみたいな。あ、いや、なんかもうちょっと幼少の頃からの、なんか、あの、何でしょうね、こう校庭にみんな並んで右向け右っていう時にはワンテンポ遅れて左の方を見たりとかですね、そういうことが多くて、これは狙って、いや、あの、その右を向くことよりも興味のあることは、あの、左の方にあったんですか。だと5じゃないですか。どうですか。僕は、うん、そういうのやるんだとしたら狙ってです。あ、そう、3だったら狙えそうですよね、うん、5だったら自分の興味じゃないですか。なんで、ただ、うん、飲み会、会社の飲み会があった時に、うんうん、僕が、あの、ネルトンに出た話をしたんですね。うんうん、鉄板、ね。鉄板のネタを。そう。そしたら、うん、同じ会社のやつの、うん、そいつがタイプ苦手なタイプ3のデザイナーだったんですけど、うんうんうん、僕は、ユーミンのコンサートに、モノマネで出たり、話をして、急にユーミンのモノマネをし始めたんです。めちゃうまいんです、男が。あ、で、ユーミンのモノマネの歌を歌って、うん、キャーすごーいって。持ってかれた。持ってかれた。うん、っていう、うん、で、タイプさんって多分ああいう風だよな。まあ、マウンティング、マウント取りたがり。あの、うん、クラス会やるって、うんうん、誰がやるの、うん、ああ。三の。俺行かない。うん、っていうのがあったので、でもそんな空気はしない。うん、そんな空気はしない。そんな感じでもないんですよ、うんうん、あ。親しみやすい人間を演じているのかもしれませんね。こいつ。こいつ言っちゃった。